たでちゅ。これは。王子様、ごめんなさい、モフ。これが、モフレルラのいつもの姿、モフ。それがどうかしたのか？どうもしないもん。ということは、馬車の魔法も解け始めてる。急いで出発でちゅ。それ。達者だな。モフデレラの三人を思う気持ちが自らを魔法使いに変えたというのか。あの虹の道を走る馬車をレインボーキャリッジとでも呼ぼうか。